告知があるんだっけ。僕の告知？あ、ない。え、特にが。あ、え、なんかあったっけ。いや、なんかオレコンの。ああ、あのフライヤーが前の方の歌入ってたと思うんですけど、あの赤いフライヤーがあって、俺はこんなもんじゃないっていう僕が参加してるバンドの企画で、10月30日に六本木のスーパードラックスのところで企画をやります。でも俺はこんなもんじゃないのでますし、あとは主催で、であと僕はあのマクロビボックスってバンドに参加してるんですけど、そのバンドが玉野石川さんのバックバンドをやるっていう、十何人の人、それで玉野石川さんの曲をやるっていう。で、あとはセブンティーステーションズっていう、パニックスウェイの吉田さんがパニックスマイルを、終わらせた後に次に始めたバンドっていうのは東京の最初のライブがあって、あと麓健一くんが、バンド編成で、出ますっていうことで、よろしくお願いします。フライヤー余ったのがどっかに置いてあるかもしれないですけど、ちょっとそれフライヤーもすごいんで。首都圏ものは、11月の18にグッドマンで、バンド編成でやります。ありがとうございます。最後までください。